小論文の勉強ってみんながどういう想定してるか分からへんけど、まあざっくり言ったら現代文の勉強なんよ。はい。入試情報から勉強法まで受験生に役立つ情報を何でも話していきます。受験トーク、それでは始めていきましょう。学びズムの中桐です。学びズムの今井です。こんにちは。こんにちは。はい、今日の質問です。おーい。慶応大学商学部志望です、マーチの併願校はどこがおすすめでしょうか、質問ですね、慶応の商学部なんで英語と社会があって、数学にするか小論文にするかっていうところなんですけど、これどっちに行くかとかでやっぱ併願校って変わったりとかする？そうやな、例えば英語と小論文と社会で受けてる時って、まあ正直言って小論文の勉強ってみんながどういう想定してるか分からへんけど、まあざっくり言ったら現代文の勉強なんよ、ただ現代文よりも自分で論理立てて説明する力やったり、みんなが思ってるような、なんか自分の考えを書きなさいだけが小論文じゃないから、資料がポーンってやってここ穴抜かれとって続き書いてあって、論理が正しくなるようにここに話を埋めなさいとかも出てきたりするんよ、ちょいちょい。だから何とも言われへんところあんねんけど、やっぱり小論文でも必要な絶対的な論理力っていうのは入試の現代文でも培われるから、英語と小論文と社会を選択した場合、地歴を選択した場合は、あと勉強せなあかんの古文だけやから、はいはいはい、大体古文もプラスアルファで勉強しといて併願校のために、そうしたら英国シャーで受けれるから、正直言って自由町併願校どこでもいける、これはだからどこでもいける。だから英語と小論文と社会っていう攻め方をするんやったら、あとプラスアルファ古文も勉強しといて併願するっていう風な形の方がおすすめ、おすすめ。ただ問題は英社数で受験した場合以来の国語がないやん、これ、これバリきついんや実は国語がないのって。だから英社数で受験した場合は、例えば法政の、経済学部の入試で、T 日程っていうのがあんねんけど、それやったら英語と数学の2科目で受験できたりするんよな、だからそういうところを併願校にして、自分が慶応第一志望で目指して、もう浪人しても何があってでも慶応行きたいっていうふうに思うんやったら、英社数で受験する場合は法政とか、まあ青学とかにももちろん現代文だけとか英数と現代文だけやから、ちょっと現代文の勉強したらいけるようになる学部、あの経済学部とかもあんねんけど、全学部日程で。ただまあその数が少ないし、そのために現代文勉強して英語と社会と数学の慶応の対策に時間割かれへんってなるんやったら本末転倒やと思うから、できるだけ邪魔しないのであれば法政の経済学部の T 日程とかがおすすめになってくるかなと思いますかね。はい、はい、じゃあ参考にしてみてください、この動画はここまでにしたいと思います。動画がいいなと思ったらいいねを、質問はコメント欄からお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。通塾浪人生募集中。詳細は概要欄まで。